かいな。熱い。叩く窓をオッケー。うまい。メビかな辛いことばかりでいや暑いね。暑いね。暑いね。お、ホタル。ホタル飛んでるね。今君だけを見つめてる。気持ちいい。怒ったこともあったかい。超あったかいんですけどマジあったかいわ。あっち。
わうも超月が綺麗。月おぼろ月だよ、おぼろ月。ほら超月が綺麗。いや超月が綺麗ねえ。暑いな。火の用心。あったかいね。あったかいね。暑い。よいしょっと。おい、なんだ、誰だ。誰。おいよ。誰だ。怖い怖い、いろんな動物いる。怖い怖い怖い。負けねえよ、楽しいぞ。怖い。マジホタル超綺麗だね。
よかったね、ホタルさんね。うん。ホタルいるんだ。ね。焚き火最高だよ。